社内でも関わる人多いので関係性が大事自分一人で行っても場を作れるような人になれたらいいなとは思います。物流を軸に製造や空港業務まで幅広く展開する鴻池運輸。その中でも鴻池運輸国際物流関西支店では輸出入貨物の倉庫業務や海外からの輸送業務などを行っています。今回密着するのは入社3年目の女性社員。彼女は一体どのような仕事をしているのか迫ります。はい、よろしくお願いします。朝からめちゃくちゃ忙しくなかったですか？今日は忙しいこれはどちらに向かってるんですか？取引先に来ました。いきなりそんな取引先に行くみたいな仕事もありますあります。はい。ちょっと朝バタバタされてたのであんまりお伺いできなかったんですけど、はい、改めて田中さんのお仕事っていうか仕事どういうことされてるかってちょっと聞いてもいいですか？日本に持ってくるまでにどの船で運んでくるかとか、はい、もしくはなんかどの飛行機に乗せるかとかいつまでにつけたいかとかそういうのを一緒にお客さんと考えて、はい、でこう最適なスケジュールを組み立ててで日本に持ってきてっていうのが主な仕事です。なるほどですね。はい、どうもおはようございます。よろしくお願いします。多分当社のことってそれほどちゃんとご説明したことってないと思うんで、ね、改めてねうちがやってることっていうのをちょっと俯瞰的にちょっと、ね、説明させてもらいますのでね、改めて聞いてください。私も3年目なので、すごい語れるわけじゃないんですけど、一応やってきたことをお話しさせてもらえればなと思います。で、弊社海外拠点がこの地図の通り結構東南アジアに多くあります。一番力入れてる国がバングラデシュで、一応日系の物流企業で初めて進出した会社でして、ここにできた時の年の写真があるんですけど、そこに上司も写ってるんですけど、わかりますか？会社作って今でも社長代行みたいなことでなんか現地人みたいな感じなんですよ。バングラのこととかも少し今日どうもすみませんお付き合いいただきまして、ありがとうございました。水沢さんよろしくお願いします。お疲れ様でした。お疲れ様でした。1時間ぐらいですかね。1時間ぐらいですね。どうでした、今日のミーティングというか。なんか初めて会う方だったので、ちょっと緊張しました。ちなみに取引先の皆さんはどういうものを扱ってる？アパレルですね。結構自分たちが知ってるとか着てたりするブランドのところとかもやってらっしゃるところです。ドキドキですね。ドキドキですね。プレッシャーかかりますよね。大丈夫かなと思いますけど。緊張しますね。宮田さんは田中さんの教育担当というか。そうです。新入社員の頃から見ているので、本当に私のねものの考え方を一番よく理解してくれてますから、はい、今の私のもう現時点においてはもう後継者と思っていろんな教育の方をさせてもらってます。そうなんですね。午前中この後はどうするんですか？午前中はこの後1回オフィスに戻ります。また戻ってじゃあお仕事戻って事務作業とかがあるので、それをします。今も撮りますか？めっちゃ撮ります。めっちゃ撮りますか？そうですね。映せないですけど。はい。英語ですか？その国で作ったっていう
原産地証明書っていうやつで、はい、これがあるとないでそのなんか輸入するときにかかる関税がかかったりかからなかったりとか結構大事な。田中さんがこの書類に関しては管理してるってことですか？お客さんからもらってその下に通関部っていうのがあるんですけど、そこにこう回す、はい、感じです。ここにもよく来るんですか？ここにも大体週1。週1結構来ますね。何話してるんですか大体。仕事の話？でも結構宮田課長の話してます。今日初めてカメラで抜かれた時は結構なんか白々しくて緊張してた。そうですよみたいな。なんか緊張しましたよね。でしたよね。それはね僕も思いました。急に声の音下がるやん。やばい。これ今日も一番宮田課長の話してる。ちょっとじゃあ違う話しますよ。一応、もともと国際物流今入りたかったんですか？入りたかったんです。なんでそのまた家族に同じ物流関係の人がいて、そういう人の話聞いてたらいいなと思って、なんとなく憧れみたいなのはあります。これからは何の時間ですか？バングラデシュの現地法人とのミーティングです。ガチの現地の人たちのってことですか？河河野系バングラデシュはいはいはい。の人たちです。あ、そうなんですね。So first question, please let me know the current situation of sea export. Situation now, port situation is not good. Due to strike problem in here that while we getting quotation from online, they also offering us 21 days free time. It is you are getting 21 days free time and I are getting also 21 days free time. Okay, thank you very much. it's okay for us. Thank you for the good meeting. Thank you everybody. Thank you cameraman also. ぶっちゃけ何割ぐらい分かりました？5。一回下には何がある？1回下は航空貨物庫と通関部。お疲れ様です。宮田課長から聞いてた。この製品がなんか輸入されるものって全部その HS コードって言って税率が決まってるんですけど、この製品に値する税率が何かを通関士の方に確認してもらっています。結構なんか全体でというかチームでというか関わる人多いですね。多いですね。お客さんも社内でも関わる人多いので関係性が大事。国際物流のお仕事やりがいというか、やりがい、なんか一番楽しいなと思って楽しいなと思うところは、絶対普段関わらない国の方とかと関われるのと、お客さんがこの荷物運んでくるのに自分がなんか手配したっていう、グローバルな仕事の規模がすごいグローバルなのでやりがいは感じます。はい、自分一人でその客先に行ってその上司みたいにバーって喋れないのでまだ。なんで自分一人で行ってもこう場を作れるような人になれたらいいなとは思います。非常にね勘はいいですよ。物流ってね極論言うと早く安くなるんですよ。はい。ただ早く安くはできないんですよ。早ければ高いし安ければ遅いって極論言うとね。ただお客さんによって早い安い高い安いっていうのの考え方っていうのは異なるので。それぞれ、ね、お客さんの要望に応じた、ね、いわゆる物流手配ができるとい
いうようなビジネスマンになってもらいたいと思います。そのためにはお客さんの言ってることがちゃんと理解できないと、ね、それは手配できないので、そういったことがちゃんと分かるような、ね、ような、感性を持ってほしいなと思います。今でもだいぶ持ってますよ。もうさらにってことですね。さらにということですね。はい。いい上司ですよね。はい、そうです。すみません、今日はありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。失礼します。